次は赤羽です。The next station is 赤羽 JK38. 大変強い冬型の気圧配置によりまして、夕方から各地で非常に強い風が吹いております。現在、赤羽川口間にかかります荒川の橋の上の風速計が非常に強い風を観測しています。そのため速度を大幅に落として運転いたします。前に電車が疲れておりますため、現在停車をしております。この先の各駅の到着が大幅に遅れる見込みです。先お急ぎのところ大変ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございませんが、どうぞご了承ください。安全確保のために細心の注意を払って運転をいたします。大変申し訳ございませんが、ご理解のほどお願いいたします。赤羽からの宇都宮線、高崎線の上り電車、湘南新宿ライン、埼京線につきましても強風によります影響で運転ダイヤに乱れが生じております。各路線お乗り換えの際は乗り場にて最新の運行状況のご確認をお願いいたします。重ね重ねご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。
まもなく赤羽、お出口は右側です。宇都宮線、上野東京ライン、湘南新宿ラインと埼京線はお乗り換えです。The next station is 赤羽 JK38. The doors on the right side will open. Please change your for the Utsunomiya line, the Ueno Tokyo line, the Shonan Shinjuku line, and the Saikyo line. 約11分遅れで赤羽駅到着の見込みです。ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。安全運行にご理解をいただきましてありがとうございました。まもなく赤羽降り口は右側です。大変ご迷惑をおかけいたしまして、約12分遅れて赤羽駅到着となる見込みです。ご迷惑をおかけいたしましたことを重ねてお詫び申し上げます。赤羽からお乗り換えとなります各路線にも遅れが出ております。大変ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございませんが、最新の運行状況は乗り場の案内放送などにてお改めください。